はい、ジェットです。おはようございます。今日春ヒル本番のレースです。今時間は6時28分、気温は13度ですね。まあこのように大勢の人が並んで今スタート地点に移動するところです。まあ今日はね今まで練習してきたとそのまま出したいというふうに思います。また一つね足だけつらないようにということは祈りたいと思います。じゃあ今日頑張っていきますので最後までご覧ください。さあ移動開始です。おお、嬉しいですね。じんときます。耐えて
必死だ。ラスト。いや、すごいな。こんなのがあるんだ。いや、今ね、下山を待ってるところなんですよ。で、こうやって自転車並べて、で、皆さん待ってるんですけど、もうとにかく寒いには寒いんですよね。今多分気温が何度なんだ。気温ちょっと現在取得できませんということで、朝の情報だと8度ぐらいだったんですね。で、幸い雨は降ってないんですけど、ノームという感じです。まあ、ですから春昼やっぱりこう上に防寒具持ってこれるんで、本当に厚めの方がいいですよね。ちょっと薄かったかなっていう感じはします。はい、今ビニールもらいました。会場で防寒対策ですね。これ結構いいですよ。本当温まります。まあ、ぜひ寒い方はゲットした方がいいと思いますね。なんか無料のなめこ汁いただけるみたいな。いただきたいと思います。あー、うまい。味がよく出てますね、これ。めっちゃうまいです。で、なんかあれですね、しじみみたいな出汁も出てます。はい、春昼無事行ってきました。下山も今してきました。で、タイムはですね、55分42秒っていうことで、目標のね57分をまあ切ることができました。まあ、やっぱりあれですね、こうみんな集団で走っているのと、まあ、やっぱり本番でアドレナリンが入っているっていうので、相当パワーが出たと思います。試走の時には61分40秒ぐらいだったんで、まあ、そういう意味では、6分ぐらい、まあ、早くなったという感じでしょうか。で、まあ、印象に残ったのはね、2つですね。1つはやはり下山の時がものすごく寒かったと。まあ、相当待ちますんで、やっぱりそこは荷物こう上げられるんで、その時にはもう完全に、寒さ対策の服を入れていった方がいいと思います。あともう一つはやはりおもてなしですよね。地元の方々のもうここ地元のまあ大イベントっていう感じで、本当に多くの人が参加してくれました。で、安全面もね、非常に下山も丁寧にやっていただいたんで、本当に安心して降りることができました。どうもありがとうございます。はい、ということで、春昼ね、単にタイムを狙うだけじゃなくて、こういう地元の大会に参加して、で、楽しめると。で、いろいろね、おもてなし、金券もね、絶景についてして、相当いろいろ食べることもできました。本当に楽しい会になりました。本当に良かったです。はい、ということで最後までありがとうございます。またお会いしましょう。さよなら、バイバイ。